しあったらその後、ちょっと 40g だけ練っといてもらえますか。今練っちゃうか。40g？ はい。あ、もう練っちゃうの？僕も上上がってて、これ成功して、つけちゃうとすぐ探す。はい。まあ、みんなやったら練ってたんでは。何、上はだって 100g 練らなくていいわけ？大丈夫です。あ、そう。